やってください。いきます。1分持たないですね。箸はある？あるよ。持ってきて。ここにもある。いけ。これは何？じゃあ塩。あ、ソース？ソースそっちじゃない？わからん。あ、こっちかソース。これソース。これソース。じゃあこっちしよう。なんで色一緒なの？予想は？予想っていうか、どうぞ担当食べ。担当食べいい。食べ。めっちゃかこれ。はい。あ、ごめんね。ビールの味がするって。嘘でしょ。あ、オールフリーのやつ？オフィスでも飲めるらしい。全然飲みたくない。でビールより全然飲みやすい。なんかまずいジンジャーエールって感じ。まあそうだね。間違いない間違いない。ちょっといただきます。ちょっと。なんでこのタイミングで俺もハイボールいやこっち飲んでこれ飲むと何も味わからんかなと思って。ちょっとでもフリーの味するね。オールフリーの。あれさ、これは何でしょう？あ、これ分かった。オールフリーですね。ノンアルコールビールです。正解。いや、見てやつ。ほっといてほっといて。あ、いびきの治療始めました。ああ、そうじゃん。いや、した方がいいよ。機械は？機械？そこにある。あ、俺スパンダムになるけど。いや、すごい。昨日やった？昨日やったけど、俺スパンダムで。一回やってよ。いや、それやってよ。そしてね、めちゃくちゃで、常にこう空気が送り込まれるのね。しかも俺こうじゃなくて鼻にしかんだから。昨日嫌がったの？いや、めちゃくちゃめんどくせえんだって。準備が。俺やってよってけどめっちゃ言うのにさ、でもめちゃくちゃめんどくせえし俺やりたくねえって言い出して、今もう接続してあるからいいんだけど。あ、もうめんどくさくなくないんだ。簡単にできるんだ。ちょっと一回こう寝る感じやってみてよ。もう面白い。何の機械だもんこれ。何の機械？めっちゃ重装備だもん。やばいな。そんなに？これまあ電源つけないけど、データがちゃんとあるんで。あ、そういうのもあんだ、データ。そう。みんなね、久しぶりだね。藤岡だよ。今日はね、みんなね、見てくれてものなんだよね。藤岡ね、今ね、いびきの治療中なんだよ。そのね、機械をちょっと紹介したいと思うよ。これがね、いびきの治すね、道具なんだけどね、俺。じゃあ見た目はちょっとわかんないかな。まあちょっと装着してみるね。機械置いてもらっていいですか？ちょっとそのここにせっかくなんでつけるの。ごめんね、ちょっと見えなかったわね。機械な、これ。ホースが長いんだね、これ。結構長いの。これ結構長いでしょ。でね、これね、この先何がくっつくかって。これなんだよね、これ。ヘッドギアだよ、これ。ヘッドギア。なかなかね、これヘッドギアね、格闘家でもつけないからね。これをね、どうつけるかってね、これ。ちょっと藤岡も迷っちゃったな、これ。いや、そこいびきをなんか直す機械みたいな感じなんです。そうだね、空気をこう送り込むんだね。で無理やり軌道を広げるんだね。そうするとね、いびきが収まるんだって。お医者さんが言ってた。まずね、これ目が立つね。これいくよ。見逃すね。これね、これはめるんだよ、これ。しかもね、口じゃないんだぞ、これ。鼻なんだよね。大豚や。だから鼻にこう装着するんだね。これでここでこれあるんだね、これでちょっと調節したりするんだね、これ。でこっちもこれ調節したりするんだね。これでね、
この放送やっと役に立ちますそれこれで完了だね。あとはねこのスイッチこれをね押すとね常にね空気が起きるこう送り込まれてるんだねこれ。ちょっと分かりにくいかもしれないけどね。これちょっと吸う時すごい空気入ってくるんだこれ。ちょっと分かんないかもしれないけどちょっとこんな感じでね空気が出るんだねこれ。結構空気が出る。出てますね確かに。だからほんと口呼吸は厳禁だからね。ダメだ。なかなか難しいのよこれ。もういいかな。チャンネル登録よろしくねでお願いします。すいません。チャンネル登録よろしくね。